お疲れちゃんです。ラットです。ですね、今日なんか実写なんですけど、今日はちょっとクララをやるというよりかはちょっとのんびりねやっていくんですけど、今日何やるかっていうと、リア友がいるんでちょっとね、リア友に説明してもらおうかなと思います。何やるんですか今日？まず自己紹介からいきますかね。私、名をね、工藤と申すんですけど、去年ね、1回だけ動画に出たんですよね。1回だけ出て、まあ知ってる人いるのかな。そうですね、リア友が遊びに来てて、なんかリア友が実写とか撮りたいというか問題を出したいという、そうなんですよ、僕に対してクララの問題。まあ何を出すかというと、まずね、ラットさんはね、まあプロになってもう3年経つんですよ。3年経つってことは、まあ様々なね、まあ戦いをね、まあ繰り広げてきたと。そのデッキちゃんと何使ったか覚えてるのかっていうのをね、ちょっと今回ラットさんにね問題を出していこうと思うんですけど、あのね、余裕すぎるんですよね、多分なんですけど。本当に僕がリーグでとか使ってるってことだよね。はい、その覚えてないわけないじゃないですか。しかも僕結構そういういろんなデッキとか、こう昔のデッキとかちゃんと覚えてるタイプの人間なので。そうなんですかね、本当に、うん、ここまで言うからにはじゃあ全問正解しないといけないですよ。今回問題をね、まあ、4問用意したので、じゃあね、ラットさんにじゃあ問題出していこうと思います。まあね、ボツになっちゃうんじゃないいや、させないね、これが問題よね。全問正解ですからね。じゃあいきますよ。じゃあ送ってもらえるみたいなんで、まず1問目受け取ります。まあ問題は、まあ、プロで使った試合で、まあ、まあ印象に残っているであろう、まあ、日本人戦ですね、まあ、その問題を、まあ、出していこうかなと思います。じゃあ1問目、はい、さあどうですかこれは。めっちゃ簡単じゃん。本当に去年のね、まあ、決勝戦のね、うわ、だって去年の決勝戦の、まあ、バーサス結城陽戦ですね、これ、はい、この 1,2,3 がなくてもこれ当てられちゃいそうだもん。本当に余裕だよこれ。多分視聴者さんも、この問題簡単すぎるじゃんって感じで、視聴者さんもだよね、分かってくれてると思う。はい、じゃあ答えは、はい、2番のスケラですね、スケラフィーズ。ファイナルアンサー。はい、ファイナルアンサー。正解です。あれ、この人は自分のこと大好きだからちゃんと動画とか毎回見返してるんですかねまあ見るよねそれ見るよね、そうですか、じゃあ、ね、第2問。去年のね、まあ、2019年のクララリーグ VS、まあ、パブゲーミングのジャック選手ですね。さあ、覚えているのでしょうか、この1番、2番、3番のデッキ。ああ、これも簡単なんだよね。簡単。簡単ですね。簡単ですか。これもう、はい、2番です。2番のゴレです。ゴレがいいと思う。ファイナルアンサー？ファイナルアンサーです。正解です。あれ？ちょっと、調子が。でも視聴者さんでも分かってるよね、これ。本当に。いや、難易度低いですね。本当ですか？低すぎます。難易度は低いっす。低い。低いっす。もっと高いのお願いします。やばいな。じゃあ3問目。まあ、こちらですね。まあ、これ、ラットさん覚えているでしょうか。初めてのプロとしてのデビュー戦、VS コーチャンネル戦ですね。もう3年前とかかな。3年前。コーチャンネルが使ってるデッキは、もうだいぶ、今では考えられない、結果三重視のユニフォームがかかってます。そしてこれは分かるのでしょうか。でも涼しくね、優しい、優しい、涼しくゴレをバンしていますね。いや優しい、戦術を封じる。いや、この時にはまあバンカードがあったっていうのがね、懐かしいですね、非常に。まずそこまずそこから。しかもまあデビュー戦ということで、はい、まあ、僕もやっぱこう得意かつね、こう自信のあるデッキを使ってますので、はい、まあ、答えはこれ1番ですね。1番のこれ、はい、ウッドとザップが入ってる、はい、この三重子ですね。僕これ大好きで愛用してましたね。おお、ファイナルアンサー。ファイナルアンサーです。正解です。やばいぞ、ちょっと4問中今3問まで来てるんですけど。これ全問正解で100万円だっけ。言ってないですね。まあ、ラットさんが全部1問でも間違えたら、まあ、その辺に置いてある貯金箱のお金全部持っていこうと思ったんですけどちょっと僕のね、
と野望がちょっとついえようとしてるんですよね。結構溜まってますけど、僕家で貯金箱置いてるんですけど、もう満パンになってるんで新しい貯金箱買わないといけないなっていうぐらいに100万もらいます。まあ、さっきちょっとお金取り出そうとして取り出せてなかったんですけどじゃあラスト、まあね、3問目はね、現在 YouTuber として、ね、活躍している僕が今一番好きな、ね、クラブ YouTuber のね、はねはねさんの試合でございますね。まあ、ラッド VS はねはねさん、このデッキ覚えてますかね。はねはねさんね、ああ、いや、はねはねさんとの試合ね、結構覚えてますね。大事な状況だった気がしますね、これ。多分ね、はねはねデッキをメタリに来た読みの、まあ、はねはねさんのラバクロなんだと思うんですけど、果たしてこのデッキ、この試合、何のデッキを使ったのでしょうか。あれめっちゃ簡単だよ。本当マジで覚えてるもん、この試合の。なんなら試合の流れまで覚えてる。試合の流れ、じゃあ試合の流れじゃあ説明してください。いやーね、こう僕のね、防衛ポイズンがうまいのよ、はい、しかも、はい、こう後半しっかり防衛から入っていい感じの接戦をね、はい、うまく制していったのは、まあ、3番のね、ラバドラドラのポイズンデッキでございます。ファイナルアンサー、ファイナルアンサー、正解です。100万円見事獲得。まあ、現在僕の貯金はね、100万円もないので、まあ、借金する形になってしまうんですけど、はい、まあ、その分あれですね、まあ、これ簡単なの。あれ、やっぱこう自分の試合じゃなくても結構覚えてるんですけど、まあ、自分の試合だとよりね、はい、やっぱ一試合一試合しっかり大事にね戦ってるんでね、やっぱ余裕ですね。余裕ですか。余裕です。まあ、ということでね、今日なんかこんなすごい緩い感じでしたけど、まあ、実写動画ね、まあ、撮ったんですけど、またね、わかんないんですけど、本当に。まあ、皆さんが僕の再登場をね、望むのであれば、納得は出してくれると思うので。めっちゃうぜえやつじゃん、こいつ。まあなんですけど、またね、そう、こういう動画とか、まあ、いろんな動画もね、上げれたらいいなと思うんでね、ぜひグッドボタン、高評価とか、いろいろコメントとかね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。というわけで、お疲れ様でした。またね。さよなら。